とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日は、検証をやっていきたいと思います。今、俺が装備している武器、不滅のナイフですね。エンチャントに流れ込む魂、そして、採掘者、これが入ってます。で、コメントもらいました。ありがとうございます。採掘者、これ一つ入ってるのと三つ入ってるの、どれぐらい違いがあるんでしょうかということですね。実際俺、採掘者3入ってるの持ってなかったんですけども、この前、もらいました。ありがとうございます。これすごい欲しかったんで、すごい嬉しいです。これ、ツタノムチ、採掘者ですね。で、さらに、黄金スキルでリフレッシュが入ってるっていう、かなり素晴らしい装備になってます。はい。今日はですね、採掘者1、もしくは採掘者3つ。これでどれぐらい違うのか、違いを検証していきましょう。それでは行きましょう。検証方法ですけども、ここ、ハテナハテナハテナですね。ここをスタートからボスの手前まで行きます。その道中で出てきたエメラルドの数、それをね、数えていきたいと思います。まあ、この、道中、道がね、その時その時で変わるんだけども、まあ、プレイ動画を見てもらえば、どれぐらい出てるかっていうのは、もう一目瞭然だと思いますので、やっていきましょう。まあ、とりあえず、エメラルドの数、843,819 ですね。はい。それでは、行きましょう。装備これしてますね。不滅のナイフ、採掘者1です。さあ、どれぐらい出るのでしょうか。あ、出ましたね。今の感じで、エメラルドの表示があると、採掘者が発動したっていうことですね。うん。結構発動してますよね。結構発動してる。で、この採掘者があると、デスバーターが発動しやすくなりますので、かなり、生存率は上がります。うん。何度も何度も根性スキルが発動するので、まあ、何度も、HP1 で耐えるっていうことですね。うんうん。採掘者1でも、まあ、全然悪くないぐらい発動していい感じですね。で、そろそろボスかな。若干横道にそれながら行ってますけども、まあまあ、あまりそれずに行けてるのではないでしょうか。もういないかな。はい。ボスの手前まで来ました。エメラルドの数、844,073ですね。これだけ入手することができました。では、次ですね。採掘者3つつけたやつで挑戦してみましょう。それでは行きましょう。装備変えてます。ツタの鞭の採掘者3ですね。1個につきプラス 300% という風になってます。ということは 900% ということですね。もう、大体わかってると思うんですけども、今の感じで、すごい発動します。発動率がかなり高いですね。うん、もう、やってるのを見てもらえればすぐわかると思うんですけども、発動率は1個の時よりも断然高いです。倍ぐらいの確率で、発動してるのかな。よし、ああ、こっちか。結構変に曲がるな。今回は道は、あ、もうちょっとだね。もうちょっとでクリアです。まあまあまあ、そこまでさっきほど、横道にそれてはないんですけども、到着です。まあまあ、一目瞭然だったと思いますけども、数、844,641 個ですね。はい、ということで、戻ってきました。結果発表いきましょう。では、まず、最初ですね。最初はこの武器で回りました。不滅のナイフ、採掘者1。これで回ったところ、
1周252個のエメラルドをゲットしました。デスバーターは5回発動するぐらいですね。それぐらい入手しているということです。まあ5回発動すればなかなかいいんじゃないですか。では続いてこれでいきましたね。ツタノムチ採掘者3、これでいったところ1周540個のエメラルドをゲットしました。デスバーターが10回とちょっと発動することができます。いやー、これがね、エメラルドが倍以上入手が違ってくるんですよ。これはなかなかね、でかい。レベル上げをするにしても、ついでにエメラルド集めもできて、かなりお得になります。ただ、出ない。俺もね、実際普通にやってて、一度も出たことないと思うので、このエメラルド3、かなりレアです。まあ俺は、運よくね、もらうことができたので良かったんですけども、これはね、自分で探そうとしても、なかなか出るものではないですね。でも、出てしまったら、これは絶対取っておいた方がいいです。かなりお得な武器になるので、おすすめです。まあ自分でもね、出そうと思います。まあ出したらば、ギフトとかできるようになりますので、はい、よろしくお願いします。では、今日はですね、この、採掘者、これがね、重複するかどうかっていう検証をやってみました。コメントありがとうございます。重複します。かなりお得な装備になりますので、皆さん、狙ってみてください。それでは、ついでにこの検証もしておきましょう。武器、採掘者3つですね。で、さらに、防具に採掘者1つ入れていきます。これでどれぐらい変わってくるのでしょう。合計4っていうことだね。かなり違うとは思うんですけども、どうなるでしょうか。ああ、まあ無敵バブルじゃないから若干倒しにくいけども、まあまあいけるでしょう。どれぐらい変わるかな。ボスまで着きました。とんでもない数入手できてますね。一周でなんと870個ですね。3つと4つでもだいぶ数が違うみたいです。体感としては2体に1体ぐらいはエメラルドを放出するのでかなりの効率で集めることができます。採掘者4、これかなりやばいですね。